今回は大田区の管理物件で行ったポール棟の照明交換についてご紹介いたします。照明のガラスカバーが割れたとご連絡を受け、すぐに現場へ向かいました。現地で状況を確認すると、ガラスカバーが破損し、中が見えている状態でした。ガラスの破片で怪我をする恐れもあるので、早速作業へ取り掛かります。照明のみを交換するため、新しいものを準備して配線を取り付けて点灯確認を行い、交換工事完了です。土台のポールはそのままで簡単に交換できます。建物の雰囲気も明るくなるので、ぜひご検討ください。